皆さんこんにちは、作曲家の西村直樹です。今日も西村ピアノアカデミーからお送りしています。今日2018年3月の29日木曜日、今日のスーファの言葉は天馬航空。天馬航空、考え方や行動が自由なこと。そして今日の BGM は歌声の空間、弘法大師傘下の中から音香をお送りしています。光を飲み込む、空海が土佐高知のところで修行をしていた、そして光が飛び込んできたという愚文字法をしながら、その光が飛び込んできたというその様をこの中に表現しています。このアルバム、作詞は宮本光賢、元仁和寺の教学部長です。真言宗御室派の総本山、その仁和寺の教学部長でもあられました宮本光賢さんの作詞です。歌は私西村直樹が歌っております。それでは今日一日が皆様にとって素晴らしい一日でありますように。